皆さんこんにちは。カノアお花チャンネルです。いつもご視聴くださり本当にありがとうございます。今回は道の駅小淵沢にどうしても18時までに着きたい。以前の動画で少しだけご紹介した宇宙ビールのタップルームへ行きたいと思っています。16時ごろ圏央道に入り、どんどん変わっていく空に感動しながらドライブを楽しみます。そして発電機が壊れてしまって LT キャンパーズさんで見てもらいます。ぜひ最後までお楽しみください。ケーキまっすぐしてます。ケーキまっすぐしてます。ケーキナイス。いいかも。今来るかは多そうな。何にしよう。9番の宇宙 IPA なんですけれども、10番のミュータントはここでしか飲めないビールになってますので、こんな重たいんだ。そうですね。軽みがいいですよね。
とごくごく飲めるタイプっていう。方がいいですね。そうですね。割と実際には7番、まああとちょっと可愛らしい感じで6番ですね。6番。はい、かしこまりました。ありがとうございます。お手時計をカスタムカードが大丈夫です。やっぱり飲んでって買って帰る。最新の技術に助けられてなんちゃらスペース、ディープスペース。ね、長くしてる。これなの。これも結構重めです。重ためですか？軽め。軽めだって。ね。残り物には服が多安い。ありがとうございます。いやーすごい。あ、大丈夫ですよ。大丈夫ですか？このままで大丈夫です。ごちそうさまでした。ありがとうございます。もう今すぐ飲んじゃいそうじゃない。どうも。ありがとうございます。やっちゃいそう。ごくごく入れちゃうタイプの、やばいタイプ。やばいと。缶しまったの？始まってね。どこにあるの？このバッグの中でね。この缶。かかっこいいよ。っこいい。いや、行ってよかったね。これ最後の一缶？安いし。これでもうおしまいだ。シューティングスター。流れ星。何パー？全然見ないよ感じした。 7%。これも7%だからね。あ、そう。なんだよ。あ、ご飯か。
いや、このベーコンうまい。ああ、大きいあくび。手に声をかけられた人間人の死は回して楽しい。そこに現れたのは京極組の一条だったのだ。誤算だった。このレトロな何もらったの？京極組40年三日月。たらーん。あ、これ最近作ってた。どっちもチョコレートケーキ。うん、美味しい。ね。でも、どうしよう。うんね。できたんだよね。だって薪拾い放題で使い放題だったじゃん。そう、ジルの最初のキャンプここじゃない。彼女たち静かじゃん。何が起きてるんだみたいな。
取れる、もう漏れてんじゃん。本当だ。これオンにすんの。あ、なるほど。そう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 、もう漏れちゃうの。漏れちゃうの？そうそう。あるんだ。多分外れてる。結構な匂い。そう、これから漏れるの。草。ね。ここがズルズルだねこれ。ああ、それなのかな。そうそう。これが本当はこんな色してないんだよ。コースがね。もっと透明ってこと？そう、ちょっとねピンクっぽいような感じ。OK です。メンテナンスするから。お願いします。やっぱ使ってないとダメなの？そんなことない。でももう10年ぐらい経つもんね。次来るときに、だ全然急いでないからこれ。忘れるから早めにやってくれ。ボロボロそうでもない。大丈夫そうだね。これがね、もう突っ込むとボソボソになるんだよ。ガソリン使っちゃうんだよね。そうそう。あ、ボロボロボロみたいな感じ？すごいね。そうするとあんまり効果をしない。まあ大丈夫だね。OK です。発電機までお願いできてしまうという。大丈夫。そういう仕事をしてた人がプロがいる。今日2つ。はい。人気がな。20何度？2ぐらい。22。はい、いただきます。